皆さんこんにちは。フィムドンを運営しているオタクです。2025年10月17日に突如開始されたチェウォン歌姫によるソロライブ配信をダイジェストでご紹介していきます。突如始まったライブはまずチェウォンからの上から目線で始まります。すごく大人な雰囲気で壁に刺さる人には刺さるのではないでしょうか。すごくお腹が空いているチェウォン。 너무 배고파. 제 목소리 잘 들려요? 早速ピオナからは少しでよと言われますが、もちろん答えはノー。 컴백 스포일러? Nope. No. 皆さんあと少しですから、オタクは黙って推しの供給を待ちましょう。そして言うことを聞かないパソコンに怒るアギチーターです。とても可愛らしく怒っているようには見えませんね。 뭐지? 꺼졌어. 아, 컴퓨터 꺼졌는데 소리는 나. 저기요? 저기요. 여러분 도와주세요. 기다려봐. 지금 나에게 시간이 없다고. 나의 모습을 보여줄 시간이 9시 전에 꺼야 된단 말이야. 아이 컴퓨터 誰かが助けに来たみたいですね。毎度チェウォンは配信をつけると誰かしら入ってくるので見どころです。 아니 저 찍고 있어요. Help me. 도와주러 왔어요. 今回はおそらくスタッフなのかなと思います。次に急な部屋紹介を始めますが、いつも通りボーカルルームです。 아니 왜? 아 그냥 라이브 그만할까요? 아니 안 나와요 안 나와. 아우 그냥 감사해요. 나 밤에 커피 마셔도 잠 잘 자. 카페인에 그렇게 타격이 없나 봐요. 本日の TMI でチェウォンはお酒に強いですが、カフェインにも強いらしく、夜にコーヒーを飲んでもどうやら眠れるみたいです。そして本日2度目の凸がやってきます。 누가 딸깍거렸는데 무섭게 시리. 어제 밤에도 무딱실 보고 잤는데 왜 이렇게 자꾸 누가 문을 열려고 그러지? 맹! 아 뭐야 잠시만. 아 뭐야 잠시만 뭐야? 에? 아 진짜 아 매니저님이죠. 진짜 짜증나게 하지 마요. 진짜 무섭단 말이야. もしかしてレイいやマネージャーさんでしたね。最後に本日2度目の TMI、 お腹がすごく空いているらしく、なんと今日は1食しか食べてないみたいです。それとスパゲティを食べないと言っていますが、今日もスパゲティを召し上がったみたいです。 아 배고프다. 아 왜 이렇게 배고플까요? 그래 배고프네. 생각해보니까 한 끼밖에 안 먹었어요. 끝나고 먹을게요. 밥 먹어야겠다. 뭐 먹을까요? 저매추 스파게티 먹어야겠다. 아니 근데 나 오늘도 스파게티를 먹었어요. 推しに影響され、今全世界でスパゲティの消費量が例年に比べ多そうですね。以上、チェウォン歌姫によるソロライブ配信でした。最後までご視聴ありがとうございます。